お花火弁当いかがですか。の看板あります。まあ、お弁当いいですけど、私残すもの多い。綺麗なね、しだれ桜。奏でながら短冊です。これはね、短冊。片手にキャリーケース、片手に撮影機材ね。好きで行ってるんで、ね、金いりませんからこういうとこね。自然いっぱいでね。自然いっぱい、お花いっぱい、名古屋市の行ってる、名古屋市の運営してる公園です。閉園時間もちろんありますけどね。キャリーケースなしだともう少しね、自由が可能なんですけどね、制約いろいろありまして。こちら今下で桜祭りの期間なんですけど、随分ともう散りましたね。綺麗ですね。自然の公園です。こちらフルーツパーク。せせらぎの音もね、いいですよ。レモン湯、ふるさと名古屋レモン湯。レモンね、私嫌いじゃないんでね。レモンジュース、レモンかけるのもいいですし、化粧品でもレモン使ったものあります。苦手な方も中にはねいますけど、柑橘系特に私嫌いじゃないんで。
がリスボンがねリスボンかなり外ね明るいんで、いろんな声入ってますけど私はそんなこと関係なしでね。5年度もいますよね中にはね。もうまあ何もないと言ってね5年の子供もいます。まあいろいろ、まあ、それは私の知ったことじゃないんでね。もも あ、こういう自然いいです。先ほどのタコです。園内へ歩き、今度はバス停まで歩きいますからね。背景ぼかしたいですがとても白飛びしちゃいます。もう限界までこれ絞り込んでいます、ね、数値がもう自動で合っています。いいんですここ。栗にね鳥がいます。
鳥の鳴き声ね、それとね、あの動物、リスがいればね、栗、鳥、リスになりますよ。本当ですよ、これ。鳥もいますからね、栗園にね。リスがいればね、栗、鳥、リスになりますから。それはもう普通のことなの。なんだ変じゃありません。少し坂道あります。邪魔者がいます。邪魔者を避けるようにね、撮影するのはなかなか。せっかくなんで入りたいんでね、ここで。ここはね、パーを下げてか紙袋を、ね、私登場でございます。はい、落ちました。落とせました、どうせ回りません、持ってて、これ足で押さえるしかない。どうせ回りません、ね、持って取ります。何も大事なもん。カメラこれ落下してもいいカメラなんで、ね。かけていきます。必ずね、どこかに置かないと両手自由に効きません。キャリーケースに置いたのですけど、私自身が置き方悪いので、ね、
まあ、少しね。アブがいます。アブじゃないです。あの蜂がいます。スズメバチ。どなたもそんなあの助けてなんかいただけませんからね。自分自身で工夫しないとどうしようもありません。これね、あの小型のカメラ、これはいいんですけどね、落下に衝撃強いんで、私はこれ良くないんだ。これも中古で買ったんでね。これ私のね、これ前の、まあ、今一眼で電源入るか入らないか。電源入ります。電源入りましたこれ、ね。録画ボタンも先ほど勝手にね、衝撃で。録画もね、赤いランプが可能です。もっと言ってのは悪いんですけどね。これ私のものなんでね、持つしかないですよね。これタレテスト、これがいないのね。もうちに車に散策コース、桃園、ぶどう園、少し歩いています。ファイタークラマラね、桃を、桃派なんでね、桃の缶詰、まあ、オンリーとまではね、ミックスジュースになりますよ。めっちゃマグロが入りました。邪魔者寿司にやらないんでね。まあ入るとでもね、言えませんし、それは。自然に入るんで、カメラのね、目の前に入るとちょっと困りますけどね。自然に入るの、それはもう言いようがないんで。ね、貸し切りのところじゃありませんから、私。椅子がありましたね。椅子あってもね、置いていて取られても言いようがないんでね。それは自分自身がもう置いてるの悪いんで。チェリップラン、まあ、これちぎってるのが何か分かりませんけどね、これはよくありません。中にはそういうの見えますからね、フルーツパーク、ね、花のところにちぎる人間がいます。
の邪魔者をねスマートフォンでね撮影しています。それでまあ満足なんでね、その方に私は悪口言うのなんですけどね。あ、リトだ、じゃあリトリト上水さ、私ね、あのスマートフォンのね映り満足しないんですよ。これで撮影してみました、これ撮影してみました。小型のカメラでもうあのどうかという感じで疑問に思いますから。逆にね、一眼で映してる方は動画の静止画ですし、ね、まあ、それは人それぞれなんでね、私は何もどうのこうの、私はお花とフルーツ楽しんでいますから。後から見ますね、やはり、あ、来てよかったなというね優越感ありますから、来て悪いとは思いません。来て悪いんだったらね、何も来ませんよ。バス、地下鉄、バス乗り継いで結構名古屋市内でも時間かかります。スマートフォンで撮ってるねばかりです ね。スマートフォンで撮っていてね、私 の暗いところで撮ってね、どうすればいいんですか。それはいいカメラ買わないと、暗いところはそんな明るく映りません。無理な話です。一度私ね、夜景撮った時ね、まあ、液晶から画面見えまして、ね、綺麗に私のカメラと撮れますからね。私がちょうどカメラオフにしましたときね、どうすればそのようにできるんですかって。感度40万9600に上げるしかないですね、私はその一言を言いました。そんな機能ね、スマートにはありません。もう緊急時とかね、緊急時とかどうしても目の前で撮りたい時、それはもうスマートフォンでもね、もう仕方ありませんけどね。
ンズはこれワイドレンズ 18mm で撮影しています。一周しました。キウイフルーツね。あー、食べれないことはないんですが、たくさん食べれません。多少なりは食べれますけど。なんか温室ですね、あちらね。落ちていますけどね、随分と、まだ残っている穴もあります。この時間でこのレンズでも100で十分です。100でもまだ明るいです。じゃあ山ね、美しいです。名古屋で最も高い山、東国山ね、最も高い山です、名古屋で。逆に低いところは中川区、私が回転スーパー回転寿司富士に行ったところ、あの辺り海抜低いです。スマートフォンで、撮っていますけどね、スマートフォン高くね買われる方いますけど、あれ携帯電話会社のね商売です。高いものをね売りつけるんですよ。私はそんな手には乗りませんでした。私はね今撮影してるカメラね、これにはねかなわないと私は言いますが、ズバリね、何を思われてもいいです。行く足が少なくてもね、いろんな点でこれにはかなわないということを言いますから、私にはね苦の根も出ません。私は甘くありませんから、
あ、これはね、これの機能がつくからいいんですよって言ってもね、10枚もするね、あの携帯なんか売りつけられると嫌ですからね、私ね。あ、カメラで逆に10枚だとね、あのちょっとこれ信用できるかってなりますけど10万円でね、どういう性格してるのって私言われますよ。10万円のカメラ、そんな安いカメラで、今まあソニーのカメラ高いですからね、まあ、10万円でもありますよ。自力はね取りたいんですけど、邪魔者がたくさんいますからね。邪魔者関係ありませんか、邪魔者の家族なんか関係ありませんか、私はね。今度はあのコンパクトカメラです。私もねコンパクトカメラで撮影したことありますけどね、写りが悪いです。仕上がり見た時にね、あれと思いましたからね。フルサイズは余裕持って、邪魔者が来ますとね、カメラ上に上げます。邪魔者ね入らなくていいんですけど、入りますからそれはもうどうせもないんで、ね、まあ一応ね私は言葉聞かないですけど、邪魔者と言ってね、熱帯果樹温室。これはブルーベリーです。ブルーベリー私は食べますよ、ジャムね。ですがね、ブルーベリーでもね、安物のジャムを買いますとね、お砂糖ばかり使っていて、ブルーベリーの本来のあの味がありません。値段によります。それは値段安いの買いますとね、お砂糖でね、あのカムフラージュされていますから、私何でも分かるんですよ。トゲとかありました。こういう時はね、まあ、このようにね活用すればいいんですよ。何でもね活用すればいいんですよ。引っ掛けるのなんかね、別にそんなことはね、どなたでも行ってることなんでね。それが、ね、あの温室ですね。邪魔が来ましたから、邪魔のクソガキ来ましたから、これはね全国どこ行ってもね、クソガキクソガキに変わりありませんから。なかなかこのね人を赤い位置で撮影するのってね、なかなかね、まあ映したくないんで嫌なんで、私は。よくねあの人物撮影モデル、あのまあありますけどね、最近ね見ていますとね、あんなもの綺麗と思いませんよ。どうしてもねモデルにねなっていただくて、それはそういうことは私でもあります。あ、モデルになっていただきたい、それはありますよ私。そんなことはね、あの行う場合契約交わして行えないとね、トラブルの元になりますからね。勝手に他人なんか取ると私も取られて嫌ですからね。ちょっと肖像権あります。もう事前にあるの、これはもうどうしようもありません。こればかりどうしようもありません。映したくなくてもね入るの、それはもうどうしようもありません。私もね
十分にも以前でも田原本線の100周年記念の時に映っていましたからね、そんなことはもう言えません、きりありませんから。便所なんですけど、ここ車椅子の便所がありませんね。地図ではあったんですが、ね、なんかモデル、ね、あのされるいくらいくらでこの辺何時間でってね、よくあります。あの勘違いされる方もいるんでね、モデルだってね、別のね、あの変なモデルね、そういうのは大嫌いなんですよ。まあそれはね、そんなモデルで専門の方行うといいんで、それはもうお互い納得ねでね、そのようなモデルを行っているでも想像にお任せいたします。私なんかもうメディアにね顔をさらしておりますからね、あもう一周しました。結局こういう音楽ね、まああの著作権のことがすぐねもうあれなんでね、大道芸ってあまり見たくないんです、嫌いなんです。他人のね行っていることなんか別にとってありません、私嫌いです。こういう自然のことが好きなんでね、他人の行っているのはね、私ソウルでいましたけどね、喧嘩を行ってあれはねあの見ていてもね、撮影シーンも楽しいですけどね、こういう自然はいいですよ。これ見ている方ね、何なの単なるあの汚い、いや綺麗です、これはこういう自然はねあのいいんですよ。だから私ねあのいつも言いますけど、田舎ってね人のねあの関わりなければね最高なんですよ、田舎って。まあ、田舎って郊外ですけどね、駅からね近ければ最高なんですよ、都会の空気と違ってね。私が今周辺にいましてね、つくつく思います。あれは中途半端ね、わけのわからないね、あの田舎まがいのね都会です。大福好きで、大福好きというよりね食べづらいんでね、大福がね、菓子は持ちはいいんですけどね、大福は食べづらいんでね、邪魔者がね入る、本数がこっち、ここから出口なんですね。現在地北門、ないです。今ナシエントリンゴ園のと草松市。
要するにね、まあ、バス停まで私の足で30分必要なんでね、その間ね、まあ言えば行くところありませんからね、まあ、それはね、私も困るんでね、まず経由してから。北門なんですね。まあ、構造寺が北門ですから。一回りしましたね。山はね、綺麗です。絶景ですね。私頂上までは無理です、今日は無理です。奈良県のね、橿原市の天橋の川登れましたけどね、お花弁当のところまでね、一回りしてきました。オブジェまで来ました。ローストビーフ丼、美味しいんでしょうか。まあそれはね、買われる方は自由なんです。一周しましたね。フィッシングコーナー、こちらね、先ほどのところから構造寺って書いてあるところに行けばいいんで、東国さん、ママ、そこで撮るのでできるらしい。じゃあ通りで見てみようね。見てこれね、現在地ここでしょ。とりあえず行ってみよう。果物館、大丈夫、美味しくないだったんですか。まあね、一周しました。あったな、もう落とすと嫌なんで、かけるとかありません。ありました、ね。ありました、なんとかありました。これオブジェです。私登場いたします。ではね、こちらね、まずは東国山フルーツパーク、あ、ないですね、一周しました。こちらがオブジェになります。ちょっと邪魔物が入ってるね。邪魔物をするとね、私も振ります。じゃあオブジェ、じゃあオブジェですね。シンボルタワーね、オブジェ、オブジェと言ってもいいですね。こんな感じでね、オブジェ、私は、で私がね、こちら、うん、邪魔者が今いますからね、まあ、東国さんだからご覧ください。まず東国さんの私バックです。じゃあ東国さん、環境は私無理ですね、なかなかね。いかがですか、お花弁当。お花弁当いかがですか。私もお花、私お花見ですね。
あれこちらね、東北産フルーツパーク。参りました。